ウェルダーでベレンゲンです。大先生が今ちょうど教えてくれてる話になりました。日射がついてて電気が通らないということで、電球大先生もやっています。これをちょっとお願いできますか。お手本にまず斜めにして帽子かぶって、これこれやっぱりやっぱり電気が通るんだ。なるほどね。はい、ストップです。どれどれ。こんなに漏れんの？すごいな。煮込みが上手ですね。仮設用ですね、これはね。